はい、おはようございます。永田です。さて、今回のアップで唯一の情報強化枠のニューガンダムヘビーウェポンシステム、そちら触ってきたのでいろいろと喋っていこうかと思います。つってもあれないよね、強化の項目2つしかなくて、まあ、この調整内容が出てきて文面見た時はさ、いやこれはちょっとまあ動きやすくなるだけでそんな強くはなんないだろう、誤差だなって、まあぶっちゃけあんまり期待してなかったんですけど、実際使ってみたらところがどっこい、もう調整項目ね少ない割にやれることがすごい増えてて、あこれは調整うまいな、うまいことをやったなって思いました。PDF で大々的に発表されたはいいものの、いざ解禁されたらすげえ弱いみたいな、まあ、そんな悲しみを背負っていたヘビーウェポンシステム、さすがにもうね弱キャラは卒業できたんじゃないかなって思います。さて、そんなこの機体の気になる調整項目、まあ、さっきも言った通りね2つしかないんで、もうさらっと通して喋っちゃいます。まずメイン射撃ハイパーメガライフル、まあ、すげえ大げさな名前ついてる割にダメージが少なかったんで単発80になって、でこれが一番でかいですかね。各種特格へのキャンセルルート、あれですね、アシストのリガシーカスタム、まあ、詰まるところメインアメキャンができるようになったと。これはねちょっとでもゲームやってるやつだったらすぐわかる、でかいです。まずそもそもこの機体のコンセプトって、普通のビームライフルから始まって高火力のゲロビー、弾幕武装もあるよ、アメキャンもできるよ、とりあえず強い射撃、使いやすい射撃いっぱい盛り込みました。だけど機動力は低く設定してあるから、うまく立ち回ってポジション取りして撃ち放題できれば強いよみたいな、まあ3000番のフルグランサみたいな、まあ、ざっくりそういうコンセプトだと思うんすよね。まあだけど調整前は低すぎる機動力がだとなりすぎて、ポジション取りとか言ってる場合じゃないな、敵が来て殴られて死ぬんだよみたいな、まあ、そんな状況がね多々あったと思うんですけども、いやでもメインアメキャンできるだけでね、特に機動力は調整でいじられてないのになんかすごい速くなった気がする。特に格闘 CS メイン、そっからアメキャンできるようになったことで、まあ、回避力がぐんと上がりましたね。で回避だけにとどまらず、落下するルートが増えたってことで、こっちもね結構リスキーな、今までは絶対撃てなかったサブ射撃とかも強気に撃てるようになって、これもそうなんだけどサブの調整も別に入ってないんだけど、なんかゲロビ撃ちやすくなった、なんか強くなった気がするみたいな、たった一つの、まあ、たった一つ、まあそんだけねこのゲーム落下という行動が、まあ、大事なんだなってのが本当に改めてって感じなんですけど、まあ一つの調整でねやれることがすげえ増えたなって、そんな印象です。でもう一つの調整項目は射撃 CS の強化ですね、あの単発のやつです。まあ弾速誘導、そしてダメージが単発130になって、まあ、かなり着地取りやすくなりましたね。ニューと同じなのかな、あの普通のニューガンダムね、あれと同じかちょっと低いぐらい、まあしっかりと検証してないんであれなんですけど、まあこれは視点の方を見てもらった方が早いっすね。まあ遠距離の甘えた着地とか、まあ、変形とかね、そういうのしっかり打ち抜けるようになってます。とまあそんな感じの2つの調整項目ですね。いや本当にまあ元がすげえ弱かったから相対的に、そう見えるのかもしれないんですけど、まあ、かなり強くなったと思います。まあ、さっきねちょっとコンセプトのことに触れたんですけど、負け方は今までとあんまり変わんないですね。負けるときはその機動力遅くてうわ潰されたみたいな、まあ、嫌な感じになる負け方は変わってないんですけども、調整前よりぐしゃっとされる率はかなり低くなったんじゃないかなって思います。キャラパワー的にはどうなんだろうな、まあ、全体から見てねユニコーン00タッグいけますわみたいな、そんなことは多分ないと思うんですけども、まあこれから固定だったらなんか爆弾キャラ2号か2000でもいいんですけど、まあそれの光栄でね出てきてもおかしくないと思います。今までの感じでおヘビーウェポンじゃん潰したろみたいな、まあ、舐めた感じで攻めてるとあれちょっと返されちゃったみたいな、まあそんな事態になるかなって思います。本当に強くなった、俺は嬉しいよ、ヘビーウェポンシステムマジで好きだもん俺は。まあ、前のねフラッグの動画でも言ったんですけど、まあ、細いキャラよりこういうフルアーマーとか割とねゴツッとした機体が好きなんで、まあ、こんだけね動かせるのは嬉しいっすね。すごいいい調整だった、すごいいい調整だからこそこれをね他の機体の情報とかにもね当ててほしかったな感はあるんですけども、まあ、それは一旦置いといて、じゃあ改めましてニューガンダムヘビーウェポンシステム強くなりました、実況やっていきましょう。
さて状況は、まあ、特に変わらず後ろで弾を巻いてるみたいなそんな感じですね。まあ、メインアメキャンできるとはいえ、あでもね、あの調整前よりはその前の方に出れるってのは増えたんだけど、やっぱケツで、まあ、弾をね強いやつ流しまくってる方がこのキャラさすがに強いですね。さあフォン・ファルシアに向かってで疑似タイマー、相方のエクスプロージョンのところに少しだけ救援に入ってあげる形か。さあニューハイパーバズーカ、そしてフィンファンデルも弾幕に組み込みながら、ここはかなり博打ではあったが、まあ、こういうところもね、こういうリスキーなこともできるのも、まあ、メインアメキャンあるから多少ねこの格闘 CS も絡めて、まあ、安全にいけるでしょうみたいな、そこからの信頼が来るものですね。信頼から来るものです。さあここは覚醒技ニューラストシューティングバリエーション、フルアマーのニューガンダムは止められない、かっけえ。やっぱこの格技、あちなみに不具合調整の欄にこいつの覚醒技があったんで、あの壁際で最終弾がスカル例のあのなんて言うでしょう、現象か、多分緩和されたかなくなったかしたんじゃないですかね。いいと思います。さあ敵のファルシアの覚醒は相方に持ってもらって、だがちょっとやられているが、まあまあ耐久は残しておきたい感じだが、壁際に追い詰められるが、こっからリガ Z カスタムへのキャンセルルートがある。こんなに嬉しいことはない。今までこの機体結構早い段階で、あこれは積みましたなみたいな、そういうのがね、そういう状況が、まあ、結構あったんですけど、メインアメキャンあまりにも偉大すぎる。さあそんなわけでラストの対戦見ていきましょう。敵モビルスーツの編成がユニコーンガンダムとデュナメスですね。ガンダムデュナメス、さあメガシールドを外したのが良くなかったか、敵のマグナムの一発が痛い。NTD ね、さすがにこいつ面と向かってその対応できるかといったらそんなことはないので、ちょっと距離を置いておきたい。ユニコーンね、一応今回の調整で下方は食らってるんすけど、 NTD の時のロックオン距離なのよね。俺あのクロブで学んだんだけど、ロックオン距離短くする調整ってぶっちゃけ何も変わらないと言っても差し支えのない、まあそら数値とかね勝率とかはまあ多少こう響いてくるんだろうけど、対戦してる側からしたら、まあ、何も変わんねえよなってなるよね。さあそんな話をしていたら、俺のヘビーウェポンシステムがインダストリアル7から追い出されてしまった。ちょっとデュラメスの射撃シーズが怖い感じだが、特殊射撃そちらが刺さった。まあこれもね、さっきのサブと同じ、まあメインアメキャンあるからちょっとリスキーな打ち方してもいいだろうみたいな、いや本当にね手数が増えた感じがして使ってて面白いですねこの機体。またちょっと趣味で乗ろうかなみたいな、配信とかでね乗ろうかなみたいな、まあ、そんな感じ、そんな気持ちにさせてくれる。いややっぱアムロの機体が一番かっけえ。さあここで覚醒を吐く、今回は S 覚醒ですね。このキャラ覚醒何がいいんだろうな、ちょっとよくわかんないですわそこに関しては。さあ前格闘ビームサーベル突き刺して、そこから N 格闘長田作、 N 格闘大好き侍ゆえ結構な頻度で出してしまうが、さあユニコーンにズンダ食らってギリギリ耐えるが、その耐えたのが良くなかった。さあ暗黒に返されたのは相方のストライクルージュ、この遠距離デュラメスの狙撃、それだけを警戒しながら、まあ、立ち回っていくが、なんだ今のはルージュのアシストのフリーダムのバラエーナですね。そちらがユニコーンに当たって終了です。というわけで以上がヘビーウェポンシステム強化後の視点でした。なんかようやくねしっかりとしたキャラになったなーってところですね。ちゃんとコンセプト通りのみたいな感じがします。最初からこれだったらね、もうちょっと俺もその初日とかでも評価できたと思うんで、まあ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 ないよりはあった方がいい、まあ、逆にこの2ヶ月でね強化が来てよかったですね。まあ、次回作さらに追い強化が来たりするのかは、まあ多分この黒部ね今日以降のこの機体の戦績によって変わったりするんじゃないかなって思います。はい、というわけで本日はここまでです。ご視聴お疲れ様でした。次回の長谷にもご期待ください。